쿠모나곤의 학교 신문부 회의실. というわけで勇気、彼女作りな。いっそ敵でも OK。 何言い出すんですか部長。二人っきりの時に敬語は 부장 이케다는 새로운 아이디어에 들떠 있었죠. いとこの私のためにこの弱小第二新聞部の頭数になってくれた。話が見えないんだけど。勇気のおかげでうちは存続が可能になった。だからお礼に。 학생들의 모든 고민을 해결해주는 코너 인생 상담부를 개설하겠다는 부장. そうこれを掲示板に貼ってきて。人生相談。その通り。勇気はただその3人を仕切るだけでいいから。稀に見る唐突さだね。なんで突然？だから勇気のためだって。人の悩みに耳を傾けることによって己自身の人生もより深く積極的なものになる。そして新しいステージへと。 그리고 그 중심에는 너무나도 평범한 남학생일 뿐인 아카마츠 유우키가 있었습니다. 心配いらないよ。3人には私からオファーしといたから。どんなやつら？そうね。 예상치 못한 전개에 당황한 주인공. 人生。하지만 부장의 열정은 멈출 줄 몰랐고 그녀의 머릿속엔 이미 완벽한 계획이 세워져 있었죠. 絡みやすいやつらでありますように。本当に行くの？本当に？ 부디 함께할 친구들이 싹싹하길 바라며 찾으러 간 유우키. 究極の愉快な冗談を完成させたんだ。それはなんだ？愉快な冗談のつもりなんだけど。不愉快だ。レールガンで大気圏外に射出されてしまえ。で？ 첫 번째로 마주한 친구는 이과 담당인 엔도리노였는데요. うわ、みじんも容赦なし。 차가운 논리주의자인 그녀는 신문부의 일에는 그다지 관심이 없어 보였습니다. あ、もしかして人生相談の。そう、理系担当の遠藤里乃だ。何も聞いてないのか？まったく。緊張感半端ないな。里乃さんと赤松さんですね。お待ちしてました。1組の九条さんだよね。 두 번째는 문과 담당 쿠조후미. よかった。2人目はなんとかまともな。あ、そうだ。 다정하지만 어딘가 엉뚱하고 本に挟んであるしおり紐あるじゃないですか。あれの業務用の束です。自分用に頼みすぎて 자신만의 세계가 있는 듯 보였죠. 深く考えるのはよそう。 마지막은 체육과 대표 스즈키 이쿠미. あらあら、イクミさんじゃないですか。おう、フミも呼ばれたのか。どこから入ってきたの？あ、そこ。ここ2階だよね。お行儀悪いですよ。 그녀는 쾌활하고 직선적이며 무엇이든 행동으로 해결하려는 열정적인 성격을 가지고 있었는데요. せめて一度はドアからの侵入を試みようよ。体育終わりでめんどかったから。猫かよ。理系、文系、体育会系、それぞれのエキスパートか。なるほど、理解した。よっしゃ。 이렇게 완전히 다른 세 사람과 예상치 못한 팀이 꾸려지며 유우키의 새로운 인생 상담부가 시작되었습니다. というわけで 기념비적으로 시작된 첫 상담. 1年の石川貴夫くんから部活を迷ってます。1年生です。 의뢰인은 1학년 이시카와 타카오라는 학생으로 モテ具合にも大きく影響するだけによく考えなければと思っているうちに5月も中旬になってしまいました。 그는 자신의 우유부단한 성격 탓에 동아리를 아직 정하지 못한 것이 고민이라 전해왔는데요. 特にありません。一体僕は何部に入るべきでしょうか。 그에게 도움이 될 만한 의견을 내보는 새 대표들. 将来も考えて理系の部活に入るべき。優柔不断部の初代会長になる。考えてたら迷う。ピンときたら全部入る。 하지만 그들의 생각은 너무나 제각각이었습니다. 理系以外を選ぶのは人生をドブに捨てるようなものだ。何それ？理系以外の何が悪いの？この世界のルールを理解できぬまま死んでいく。人生を捨てても同然だろう。体育会系だってルールを理解できる。努力、友情、勝利、それがこの世界のルールだ。
そういう筋肉重視の話ではない。地球がどのように太陽の周りを回っているかとか、そういう話をしているのだ。それはがむしゃらにだ。がむしゃら？地球はがむしゃらに回っているのだ。 각자 중요하게 여기는 신념이 달랐던 것이었는데요. 理系こそ顕微鏡でなんかひどいことになれ。うさぎ跳びで疲労骨折するもよし、なんかの薬でなんか勝負になってない。大体リノは何区長さんはどう？私は文系代表だからって文系の部活をとは言いません。人それぞれの適性と特徴があるんですから。なるほど。それでじっくり相談を読んで思ったんです。彼の特徴は優柔不断。 그중 문과 담당우미는 우유부단부라는 괴상한 아이디어를 내지만 貼るべきか貼らざるべきか、とりあえず貼ってみた方がいいか。だとすれば貼り方はこうか、いやこうか、いやこの方が目立つような。やっぱり僕には。新入部員の募集ですよね。そんな気もするけど、そうだと言ってしまっていいのかどうか。私も優柔不断で入部希望なんてしていいのかどうか悩んでて。 너무나도 우유부단한 탓에 동아리 홍보 전단지를 붙이는 것조차 한 세월일 것 같은 상상만 하다 지쳐버리고 말았죠. 優柔不断部という案は取り下げます。イメージ長いよ。頭で考えるから迷うんだ。体で感じれば答えなんてすぐ出るのに。その結果部活を6つも掛け持ち。 이론보다 행동이 낫다며 직접 몸을 움직이기로 한 세 사람. これだ。水風船？これで 물풍선을 던져 가장 덜 젖은 사람의 의견으로 고민 상담 답변을 결정하기로 합니다. 制限時間は30分。勝った人の意見をお悩み相談の回答にする。いいね。はい。じゃあ行くよ。スタート。명석한 두뇌를 이용해 초장부터 치고 나가는 리노. これが人類の知恵。遠心力を利用することによって人力では届かない距離でも投擲可能となる投石具。イクミ、少しは勉強になった。投げるんなら当てなきゃ意味ないって。そんなバカな。道具なしで私よりも攻撃範囲が広いなんて。秘密はこの3クォーター。 그러나 압도적인 신체 능력 앞에서는 그 어떤 전략도 통하지 않았는데요. 밀리던 찰나 私とリノさんは電撃的に同盟を結んだのです。赤壁の戦いの劉備と孫権のごとく。なんだそれ、ずるいぞ。兵法とは軌道なり、ここがあなたのレッド。 불리한 상황을 벗어나기 위해 동맹을 맺은 리노와 홍이. 미리 준비한 회심의 반격을 시도하지만 상대는 예상보다 훨씬 빠르고 강했죠. でもいいものが見られました。あの自然体で無駄のない動き、私感動してます。私もいいものが見れた。 승리를 눈앞에 둔 이쿰이지만 압도적인 문과 대표의 마음 앞에 패배를 선언하고 맙니다. 私とリノの負けだ。なぜ私も入ってる。強引にどれかに絞ったりせず、じっくり考えて大丈夫じゃないでしょうか。慌てるとあまりいいことはありません。自然に決まるまで時間をかけてみましょう。最後に一言メッセージ。心を空っぽに。 후미의 조언으로 첫 번째 상담을 무사히 넘기고 마스카와 히로유키라는 2학년 학생의 상담이 시작되었죠. 僕はいろんな人とそれなりに良好な関係を築いてうまいこと人生をやっていきたいと思っているのですが、どうもいい感じになっていない気がします。 그의 고민은 인간관계. ないかと不安になります。この世は所詮コネ。コミュニケーションスキルがないと他人に遅れを取ってしまいそうで怖いです。スキンシップに頼ることが有効。 사람들과 어울리는 것이 쉽지 않다는 고민이었는데요. 1週間ぶりだね。みんな即レスありがとう。メールでなくいつでもお声掛けくださってよかったのに。みんな部活とかいろいろ忙しい。 다시 한번 동아리실에 모인 네 사람은 해결책을 한 번 더 논의해봅니다. じゃあ相談にかかろうか。遠藤さんは人間関係で悩んだりしない？全く問題を感じていないが。本当に？人付き合いでストレスとか。 치밀해지는 것은 스킨십이 최고라는 리노. それじゃあ教えてもらおうかな。だからそれは
スキンシップだ。では行きますよ。よーいスタート。いや元気なんだよ、もっとズバッと。 직접 시뮬레이션을 해보지만 全然ダメじゃないですか。私は別に会話で困ってない。相手が男だと。もしかして男性が苦手なんですか？リノ。이성 간의 거리감은 생각보다 크고 말았죠. 有機リン中毒の解毒剤であるプラリドキシムヨウ化メチルの構造について語ろう。では我が九条家に代々伝わる会話の秘伝、話し上手より聞き上手から奥義をお教えしましょう。 달변보다는 경청이 좋다는 의미. くだされば私が見事盛り上げてご覧に入れます。さあ、こんにちは。あ、奇遇ですね。こんなところで一体何をなさってるんですか？お悩み相談コーナーの回答者だ。まあ同じです。気が合いますね。そういう問題ではないだろう。 공감하며 이야기를 이어가려 했지만 이과 대표와의 대화는 쉽지 않았습니다. いい天気ですね。私は雨の日が好きだけど。同じです。やはり天気といえば雨ですよね。なんて気が合うんでしょう。そういえば駅前にカラオケ屋さんができましたよね。カラオケ嫌いだから行かないが。同じです。私も嫌いなので。 화제는 엇나가고 대화는 삐걱거리기만 했는데요. ふみ。もっと日常的なお話をしましょう。昨日家に帰ってから何しました？まずうずらに餌をやった。それからご飯は食べずにサプリメント。食後に培養してた大腸菌のコロニーを確認してウニの卵活のスケッチして、その後ネットでちょこちょこ買い物して。買い物いいですね。何を？駒込ピペット。リノさんおかしいです。 일상적인 이야기조차 통하지 않으며 결국 서로의 세계가 다름을 실감하게 되었죠. 祖父、祖母、米須おじさんのいずれかが必ずやこの雪辱を果たし。 결국 문과 대표는 지쳐버렸지만 むしろ楽しく会話できた方なのだが、米須おじさんにちょっと会いたい。仲良くする手はいろいろあって、スキンシップしたり聞き上手を目指すのも良いだろう。 리노는 대화가 즐거웠다며 친해지는 방법엔 정답이 없고 서로 다르기에 배울 수 있다고 답변하게 됩니다. では3回目。今回は女子だ。1年の村上恵美さんからで部員が足りません。ちなみに相談。 연이은 세 번째 고민. 美術部に入ってるんですけど、部員が少なくて困ってるの。何なのこのイメージは。3年生が4人、2年生が3人、1年生が2人で自利品なの。絵を描くのが好きな人は隣の満研に入っちゃうし。僕のイメージじゃないからね。部長は嫉妬とストレスで豪華に。 이번 고민은 미술부 학생인 에미의 고민으로 이웃 만화 연구부의 신입을 모두 뺏겨 부원이 없는 것이 고민이라고 했죠. これは自然淘汰。冷やし美術を始める。声を出していく。それはそれとしてこんなデッサンも添えられてたんだよね。うわ、何それ不気味。最近の部長の作品を添えます。ある意味今の美術部の象徴です。これをうちの部のマスコットキャラに？いろいろあって。 마스코트 캐릭터를 그려 홍보해보라는 상담부. スーパーほがらかくん、体長45センチ、右投げ右打ち。なんだか錯綜したプロフィールね。それぞれの意見を取り入れようとしたところこのような事態に。じゃあ条件付きで OK。 おおやったな。でその条件っていうのは。 조건부로 그 의견을 받아들인 에미는 대신 학교 주변의 데이트 명소 탐방을 요청하는데요. 여러 사정으로 인해 단둘이 데이트하게 된 유키와 리노. だって郁美はインディアカの練習試合の助っ人、フミは家族で大きな穴を庭に掘らなきゃいけないとかで無理なんだよ。何か騙されてないか？そうじゃないと切に願いたいよ。それよりも初投目、私のクエン酸カエルがフルスロットルだ。ところで赤松は運命論をどう思う？人類の観測技術が発達すれば 어색한 분위기 속에서도 둘은 생각보다 대화가 잘 통했고 仮に人類が全ての情報を観測で得ることができたら未来を完全に見通すことができるのか。この世界はすでに起こったことの因果関係の連続で宇宙が始まった時すでに宇宙の終わりは決定づけられているのか。やっぱり未来は決まってない方が面白いんじゃないのかな。
面白いかどうかはさておき、量子力学的視点だと確率論的に未来は未決定になるのだ。生クリームついて 두 사람 사이에는 작은 온기가 스며들기 시작했습니다. すごく当たる占い師さんの占いで 오늘도 평소처럼 상담을 이어가고 있는 인생 상담부. 結婚は難しく収入も不安定、前世はカリカリ梅で守護霊は両手がドリルの中年男性だそうです。悲惨な結果に気持ちが暗くなり、カリカリ梅がいくら頑張っても仕方ないかって感じでやる気も出ません。私はこのままドリルおじさんと共に 이번 고민은 점쟁이가 말도 안 되는 미래를 점쳐줘 걱정이라는 내용이었는데요. 占いなど信じるの。家の水回りにドリルを備える。下半身を強化する。私は占いとかそういった類は一切認めない。そもそも前世って何なの？どういう根拠？いかなる理論？ 이과 대표는 근거 없는 미신을 믿는 게 마음에 들지 않았죠. ガスクロマトグラフィーの豪華に焼かれるが。とりあえず遠藤さんは占いなんて 리노는 오컬트와 미신은 세상에서 사라져야 한다며 분노합니다. オカルトは地上から根絶すべきだ。血液型占いを信じない私がちょっと変な人みたいに。次イクミは 결국 도움이 되지 않는 그녀의 의견은 제쳐두고 이쿠미의 의견으로 넘어간 상담부. じゃあ私たちが占い師になっていいこと言ってあげればいいんじゃない？なるほど、それなら元気になれますね。占い師になりすましてインチキな結果を伝えようってわけ？これも人だ。 그녀는 침울해하는 상담자를 위해 직접 점을 다시 봐주자고 하는데요. フミの家は本当にお金持ちのようだ。一日でここまでしてくれるとはね。 점술사 분장을 하고 상담에 나선 체육 대표. フミがもうすぐ相談者を誘導して到着する。じゃあよろしくね。待った。私が一人でやれると思う？絶対に失敗するぜ。言い切った。我々が一緒にいたら変だろう。ちょっともう 하지만 혼자서는 자신이 없었던 탓에 유우키와 리노가 책상 밑에 숨어서 은밀하게 도움을 주기로 하죠. 小声で指示してくれたらいいから。おい来たぞ、頼んだからね。頼むって言われても。ここの占いはすごく当たるって評判なんですよ。顔を見ただけでその人がどんな人かズバ 그러던 중 좁은 공간 탓에 두 사람의 몸이 맞닿으며 미묘한 분위기가 흐르기 시작하고 ちょっと体の位置整えるね。耳元でささやかないで。ごめん、なんとか頑張るから。実は今恋愛方面で悩んでて。それもお願いします。今告白してうまくいきますか？ふむ。ではちょっと手相を見せてもらいましょうか。 예상치 못한 밀착 상황에 당황한 주인공은 계속해서 이상한 말을 뱉어버리고 말았습니다. いや、くふすぐですたい。すぐにいい結果が出るということですよね。その通りじゃ。 그렇게 상담은 엉뚱한 방향으로 흘러가고 そろそろ終わりにするのよ。でも終わりったら終わりだよ。はい。では今日はこれで。なんとか無事に終わってよ。 결국 급하게 마무리되며 끝나버리고 말았는데요. 赤松さんの恋ではなかったわけ。 상황이 진정된 뒤 유우키는 미안함에 사과하지만 わざとじゃないんだけど。ごめんね、遠藤さん。 리노는 화가 나고 말았죠. 占いには科学的な根拠はありません。信じるのはもちろん自由ですが、囚われすぎては良くないことだと思います。 그날 이후 어두운 학교에 모인 네 사람. 僕らがこんなことをしているのはある相談がきっかけだった。 이번 의뢰는 라이벌 친구가 인기가 많아 화가 난다는 학생의 고민이었습니다. 気の毒だが A さんは彼を一切ライバルと思ってないだろう。そしてこの相談者も単にモテたいだけだ。だから A さんに取り入ってモテグループに入れてもらうべき。リノさんだったら入りますか？死んでも辱をバネにするんだよ。畜生って思いが何倍もの力になるんだ。こうなったらもう嫌な人になっちゃう。嫌な人ダメだろ。でもちょっとかっこいいですよ。三国志で言うと宗師とか角とか。 각자의 의견이 엇갈리던 중 これじゃまとまりそうにない。 직접 행동에 나서보기로 한 상담부. 私たちがライバルに勝つとこ見せて相談者に勇気を届けるんだよ。かくして僕らは 라이벌 신문부의 특집 기사를 뺏기로 한 상담부는 하얀 인간이라 불리는 괴담의 진상을 직접 확인하기로 하는데요. 白い人に会ったら絶対に目を合わせてはいけないらしいですね。目が合うと獲物として認識されるって。
猫も目を合わせると喧嘩になるらしい。白い人とやらも。 떠도는 소문을 조합해보는 네 사람. 복도 끝 창문 너머로 하얀 형체가 모습을 드러내고 今何か音がしなかった。なんだよ音って。はあ、何かいたね。でも黒かったですね。 유우키를 선두로 그 형체를 뒤쫓기 시작합니다. 그들을 반기는 붉은 글씨의 경고문. いたずらだ。ビビる必要はない。 리노는 누군가의 장난임이 분명하다 판단하고 그 실체를 밝히기 위해 직접 움직이기 시작하는데요. 追いかけますか？もちろん。真相を確かめねば。みんなは待ってて。 겁에 질린 후미와 이쿠미를 뒤로 한 채 함께 확인에 나선 주인공과 이과 대표. 逃げ込んだとしたらここしかない。怪しいとすればあそこくらいね。待って、僕が行くよ。女の子を危ない目に遭わせたくない。そうか。ならば。 교실에 들어선 순간 열려있는 창문에는 누군가 탈출이라도 한 듯한 줄이 매달려 있었죠. 黒い人は霊ではなさそうだな。数日後、黒い人の謎が判明した。僕たちは怪奇現象にされてしまったのだった。 결국 하얀 사람의 정체는 밝혀내지 못했지만 いや別に何でもない。心配しないで。 그날 이후 리노는 자신을 지켜준 유우키에게 호감을 느끼기 시작합니다. 友達の誕生日プレゼントで迷っています。 며칠이 지나 다시 평범한 상담으로 돌아온 상담부. 上くらい。正直あんまり高いものはあげたくないけど、私の誕生日には結構高いものもらっちゃったんで、安いってバレると恨まれそうです。 이번 의뢰는 친구의 선물이 고민이라는 학생의 이야기였는데요. 私のアイデアは踊りです。これなら無料ですよ。なるほど。ただがいいなら絶対これだよ。ただなのにすごく価値があるだろ。甲子園に出てもいないのに欲しいかな。あ、遠藤さんどう？じゃあ 이번에도 각자 다양한 의견을 내놓는 가운데 よもぎとかそれを集めて絶対にキレられると思います。正直なところ苦手だ。プレゼント考えるの。送られたこともあんまり経験ないから。しないんですか？誕生日パーティー。誕生日など特別な一日にしなくていい。太陽の公転周期ベースで考えるのであれば、むしろ夏至と冬至の方を重要視すべきだ。だってこの世に生を受けた日ですよ。 이과 대표는 무심하게 생일은 그다지 중요한 날이 아니라고 말하죠. 結局イクミの発案で四つ葉のクローバーがいいのではということになり、明日みんなで探しに行くことになったのだが、なんだかな。毎日誰かの誕生日なのだ。特別視する必要などないではないか。赤松。先行くね。 생일에는 큰 의미를 두지 않는다며 어쩐지 싱숭생숭한 기분에 잠겨 동아리실을 방문한 리노. 문을 열자마자 눈앞에는 생일을 축하해주는 친구들의 서프라이즈가 펼쳐집니다. 一日早いけどお祝いを。ハッピーハッピーデー。おめでたいね。エンドリーノちゃん。お誕生日おめでとう。私誕生日慣れしてなくて。別に普通でいいよ。普通で。 예상치 못한 축하의 분위기 속에서 리노는 어색해하며 쭈뼛거리지만 太陽暦で私が生まれた日なんて別に特別でもなんでもないし。そんなことないよ。遠藤リノは大切な仲間だから、僕にとってはみんなで一緒にお祝いしたい。とっても重要な日だよ。 그들의 따뜻한 마음에 결국 눈시울이 붉어지고 말았죠. あれリノ、もしかして泣いてる？ねえ、泣いてる？泣いてなどいない。よかったです。リノさん。なんでフミが泣いてんのさ。だって
嬉しいじゃないですか。誕生日はプレゼントを渡す日ではありません。大切な人と一緒に楽しい時 인생 상담부의 네 사람은 서로를 조금 더 이해하게 되었고 작은 일에도 함께 웃을 수 있는 진짜 친구가 되어갔습니다. 同じ時代に生まれ共に過ごした日々を祝いましょう。ありがとう。で恋人はできそう？まさか 오랜만에 부장의 호출을 받은 주인공. 敵は？できないしいらないよ。気合が足りてないんだよ勇気は。そう言われても。 그녀는 상담부의 팀워크를 다지기 위해 합숙을 제안하지만 というわけで 반응은 냉담하기만 했는데요. なぜ人生相談に合宿が必要なのだ？海辺に行く必然性も見えない。潮の満ち欠けで回答が変化するのか？ 리노는 합숙의 필요성을 이해하지 못했고 海の祖父です。背景聖火の功、貴殿におかれましてはますますご生栄のこととお喜び申し上げます。孫の文は由緒正しき九条家の娘。どこの馬の骨ともわからぬ男の誘いは受けません。天使の力を利用して文をたぶらかす愚か者め。家宝の十文字槍で一突きにしてその首を迷惑メールフォルダにぶち込んでくれるわ。 후미는 할아버지의 완강한 반대가 있었고 お金がないよ。親に出してって言ったら無理だってさ。 이쿠미는 형편상 어렵다고 거절했죠. なんで諦めるの？家族が反対なら説得。予算が足りないならバイトすればいいじゃない。 하지만 부장은 절대 포기하지 않았고 そして特に明暗も浮かばないままユーアショック。どけどけババア。いいよ光月くん、もっと行こう。俺は無敵だぜ。やったー。光月くん。それだ。雑魚キャラの根拠のない自信。一切の能力 뚜렷한 방법도 없는 채로 시간이 흐른 어느 날 라이벌인 제일신문부와 마주치게 됩니다. 綾香がお世話になってるようで、第一新聞部部長の浅野だ。それで今は何を？新コーナーのための活動さ。その名もお悩み相談ルーム。生徒たちの悩みに3人の回答者が答えるんだ。思いっきりパクリじゃないですか。パクリだなんて無断でアイデアを盗んだだけだよ。 인생 상담부를 완벽하게 표절하겠다 선포하는 라이벌. 一応ライバルと見てやっている君たちの企画がちょっと好評っぽい。だからパクって完膚なきまでにぶちのめす。それだけだよ。すがすがしいだろ。ところでこのモブキャラたちは？ 아사노는 자신만만한 얼굴로 자기 부의 답변자들이 더욱 매력적이라 자신했죠. 紹介しよう。君たちよりさらに刺激的でさらに魅力的な回答者たち。まずはクミさんだ。 문과 そしてこちらがしのちゃん。そちらのりのちゃんに対抗する毒舌担当さ。触るな気持ち悪い。どうだい、すっごく毒舌だろ。黙れ。喋り方も気持ち悪いし。 이과 そして最後は吉高くん。郁美さんと同じくちんちくりん担当さ。吉高っす。ちっこさでは郁美さんに 체육 なんで私の偽物だけ男なのさ。やめる。 각 분야의 상담부 멤버들과 매우 흡사한 학생들. さらにこんなものもあるよ。パクリより悪質なパクリ進化。 심지어 마스코트 캐릭터마저 더 업그레이드 시켜서 표절해버리고 마는데요. 一体何が目的なんですか？どうしてここまで？ 이 모든 일을 벌인 아사노의 최종 목적은 바로 제1신문부, 즉 인생상담부를 완전히 없애고 그곳의 부장인 이케다를 자신의 팀으로 흡수해 부부장으로 만든 뒤 最初は僕のことを嫌がっていた綾香も徐々に僕の魅力に気づいていき、プライベートな企画の会議か 그녀와 핑크빛 사이가 되는 것이었습니다. 赤松くんには悪いけど第二新聞部がなくなるまで嫌がらせをさせてもらうよ。俺の名を言ってみ。ついに来たのね。第一新聞部の浅野。それくらいやってくれなきゃ面白くないわ。ひょっとして似た者同士？そんなことより合宿は？ 우선 합숙을 추진하기 위해 방안을 찾던 상담부는 겸사겸사 비슷한 고민을 상담해보는데요. 母親がすごくうるさいです。勉強だけでなく門限とかも厳しくて、最悪なのは私とちょっといい感じの後期が気に入らないらしく、あんな子はやめなさいと縁を切らせようとするんです。確かに後期は金髪だし。 남자친구와의 교제를 반대하는 어머니에 대한 고민. ふみの家だったらどうかな。祖父が十文字槍で一突きで 이야기를 나누던 중
후미의 가정이 엄격하다는 사례를 참고해 돌파구를 찾아보기로 한 네 사람은 じゃあ僕たちがお邪魔したらリノさんとイクミさんは別に大丈夫だと思いますけど、赤松さんは男性なのでかなりの危険が。 엄격하신 문과 대표의 할아버지에게 합숙 허락을 받아보기로 했죠. 私は合宿に同意した覚えはないのだが。そうなんだけど、ほら実践してみることでいいアドバイスができるかもしれないし。 그녀의 집에 방문한 상담부. 池に鯉がいたよね。後で釣ろうぜ。無法者の仲間にはなりたくない。でおじいちゃんのことだけど、もしかして仲があんまり良くないとか？いいえ、大好きです。ただいつも自分の意見を言う前に祖父のペースに巻き込まれて何も言えなくなってしまって、気がついたら人と議論するのが苦手になっていました。 후미는 긴장한 부원들에게 할아버지 분노 미터기를 건네주며 분노가 차서 5가지의 살상 스킬이 발동되기 전 미리 알림을 주겠다고 설명합니다. 十文字槍を回転させて遠心力で周囲の敵を吹き飛ばす大技です。さらに10までいくと非奥義の発動、そして15で究極非奥義が、さらに20を超えると究極非奥義回電で自らの命を槍に乗せて放つ祖父の最大かつ究極の秘技です。いや、おじいさんの命削らせちゃダメだから。 그때 마침내 등장한 할아버지. いるぞフミ。ようこそ九条家。フミ、ご学友たちをお待たせしてはいかん。早速本題に入れ。どうした、早く要件を言わないか。もしや言いにくいことなのか。そういうわけじゃ。ということはつまり自分の良心に照らして何か引っかかる部分がおるということ。そんなおじいちゃん、私は別に。海よ、自分の良心に戻ることはしてはならないと常日頃口を酸っぱくしていい聞かせ。 들어서는 순간부터 위압적인 기세로 후미의 말은 들으려 하지 않고 꾸짖듯 몰아붙이는 태도에 いいか、武士の魂とは。武士なんていいから話を聞いてやりなよ、おじいちゃん。貴様、武士の魂を愚弄するか。グロ？なんだかわからないけどするよ。してやるよ。食後にしてやる。もう5だ。奥義発動可能。 이쿠미가 정면으로 맞서며 분위기는 급속히 악화되기 시작하는데요. 己もはや堪忍ならん。 결국 한계점을 찍은 분노 미터기. そうだ。我が槍の強とちれい。その槍待った。ん？彼女は素直すぎて誤解されやすいだけで悪気はありません。切るならこの僕を。まあ私も大人げなかった。 할아버지의 살벌한 기운이 폭발하는 순간 유우키가 용기를 내 그를 가로막았죠. フミさんと一緒に。海と一緒になるだと。さてはすでにことに及んだか。高校生の分際で。違います、誤解です。話は最後まで。 하지만 할아버지는 끝까지 들으려 하지 않았고 待っておじいちゃん、待って。愛する孫を手ごめにしたくらちも。 후미까지 나서보았지만 오해는 깊어져만 갔습니다. 手ごめになどしていない。何？赤松もなぜちゃんと否定 그때 しない。 중재에 나선 리노. 本当なのか。もちろんです。今日は合宿の許可をいただきに来たんです。合宿の？はい、新聞部の合宿にフミさんも来ていただきたいと思っています。その許可を。それだけか。はい。 그녀의 도움을 받아 주인공은 문과 대표가 할아버지의 기세에 눌려 제대로 뜻을 전하지 못했을 뿐이라는 점을 설명했고 いいですか。ん？フミさんはおじいさんに萎縮しているんです。なんじゃと？勇気を出して話そうとしても。 그제서야 할아버지는 자신이 너무 엄격하게 굴었다는 사실을 깨닫게 되었죠. そうなのか。そうか。九条家の長として心を鬼にして厳しくしつけてきたつもりだったが、それが主にだったか。おじいちゃんのことは大好きだよ。ただ私の話も聞いてほしいなって。いつまでも子供だと思ってしつけなどと言っていてはいかんな。ありがとう。合宿に行っていい？ 그리고 더는 소녀를 아이처럼 대하지 않겠다 약속하며 상담부의 합숙을 허락받을 수 있게 되었습니다. 赤松君、ふみは炊事も洗濯もまだまだでいろいろ迷惑をかけるじゃろうが、よろしく頼む。こちらこそよろしくお願いします。お答えコーナー詳しくはウェブで。
仕事ができず怒られてばかりでせめて印象を良くしたいという相談をもらった僕ら、そこでチャンスとばかりに 곧바로 이어지는 다음 상담 또한 체험을 통해 답을 찾기로 한 상담부. ペルビナ君参上。腰の痛いちびっこ集まれ。おのれならば痛くしてやる。おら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 。元気と強気が完全に裏目だ。何がいけないんだよ。新鮮な取れたての大根を使ったべったら漬けはいかがですか？もちろん保存料など薬品は使っておりません。 네 사람은 후미의 삼촌이 운영하는 가게에서 일하며 정답을 찾는 동시에 バイト代結構もらえた。これで合宿に行けるね。みんなで行こうぜ。 아르바이트비를 받아 이쿠미의 합숙비까지 해결할 수 있게 되었죠. けどバイト代1万あればそこそこはいける。 이후 모인 아르바이트비로 숙소를 상의하던 상담부. 期待できる。取った。じゃあ頑張って稼いだ5800円で素敵な宿に。なんで減ってるのだ。 그러나 약 10만 원 가량 모였다 생각했던 돈이 이쿠미가 멋대로 과자를 사는 바람에 크게 줄어들고 말았는데요. 部長、覚えてるかな。この間相談くれた光月慎一郎くん。ユーアショックどけどけババア引き子光月くんもっと行こう。ああ、母の。彼が雑魚キャラ部を作って。 당황스러운 찰나 부장인 이케미가 찾아와 다른 동아리 부장 코즈키가 합숙을 준비했지만 한 명도 가입자가 없는 바람에 숙소가 비게 되었다며 저렴한 가격에 그 펜션을 빌릴 수 있었다는 소식을 전해왔습니다. やったー。よーしみんな合宿だぞ。いっぱい遊ぼうぜ。割りごたえのあるスイカはどこにあるかな。じゃ相談もちゃんとやってね。 그렇게 뜻밖의 도움으로 문제를 해결한 뒤 여름의 바다 펜션으로 향하게 된 신문부. どこだ。あれよ。へえ、いいじゃんいいじゃん。かわいいお家ですね。全く百法的な要素は感じないな。 눈앞에 펼쳐진 푸른 바다와 시원한 바람. 綺麗だ。あ、海がさ。 생각보다 훨씬 좋은 숙소에 모두의 얼굴엔 미소가 번지고 있었죠. じゃああとはよろしく。部長は仕事？夏休み特集の記事を書かないと。 설렘과 기대 속에서 본래의 목적을 잊지 않은 상담부는 서로의 유대감을 다지며 의뢰 해결부터 시작하기로 하는데요. じゃあ強化合宿らしく最初の相談。友達との約束をすっぽかしてしまいました。もともと忘れっぽくて小学校の頃には学校に行くのを忘れたこともあります。あんまりひどいので友達からあだ名をつけられてからかわれる毎日でしたが、そのあだ名を忘れました。 이어진 건망증이 심하다는 학생의 고민. 忘れたくても忘れられないようにする。しかみ像を眺める。忘れたことも忘れちゃえ。おそらく短期記憶が長期記憶に転送させることを失敗しているのだろう。それでどうすればいいのかな。 리노는 그 원인을 분석하며 다소 극단적인 해결책을 내놓습니다. ならば脳の深いところに情報を送り込むしかないな。 강한 자극을 줘서 정보를 뇌의 깊은 곳으로 보내야 한다는 것. 例えば約束をするときに8時に駅前に来いと言いながらナイフを突き立てる。 그 예시로 약속을 기억하기 위해 목숨의 위기와 같은 충격으로 트라우마를 심겠다는 위험한 발상을 내놓았죠. トラウマにしちゃダメだよ。相談者が体を壊したら意味ないだろう。確実に記憶が大脳皮質に叩き込まれると思うのだが。 과학적이지만 지나치게 비현실적인 방법이었기에 이번엔 후미의 의견을 들어보기로 하는데요. 三方ヶ原の合戦で信玄に敗れた家康公は恐怖にまみれた屈辱を忘れないため、その時のしかめっ面を絵師に描かせたのです。この相談者が忘れるたびに絵を描いたらすごい数になるぞ。そこは現代ですから携帯で自撮り。ただのナルシストだ。いい顔で撮るんじゃないんです。 상담자가 무언가를 잊을 때마다 사진을 찍어 기록하자는 후미. いいこと思いついた。はい、じゃあしかんで。 그 말을 들은 이쿠미는 곧장 좋은 생각이 떠올랐다며 카메라를 들고 밖으로 나갔습니다. なんか違うんだよな。すみません、しかむのに慣れてなくて。そうだ。 그리고는 본격적으로 수영복으로 갈아입으며 いいのか赤松、ただ遊びたいだけだぞ。もういいよ。今は水着になんなきゃもったいない。相談者のためだ。頑張って。イクミの推しの強さに乾杯。最後に一言メッセージ。生まれた瞬間とか思い出しそうなしかみっぷりのもあるよ。 후미를 실컷 기록하고는 그녀를 예시로 고민을 해결해 주었죠. 高校に入学したての雨の日。 결국 바닷가 앞에서 나머지 의뢰를 해결하는 네 사람. クラス一緒だよね。
学校までいいと言われ頭が真っ白のまま2人で登校したのですが、教室に入ると何事もなかったかのような態度。そのまま何もなく今に至ります。あの時のドキドキは 이번 고민은 비 오던 날 자신의 우산 속으로 뛰어든 여학생에 대한 이야기였는데요. 検討すべき。結婚まっしもっと鍛えろ。入れてほしいと思うあらゆる状況を想定し、その中から最も可能性が高いものを選ぶしかないだろう。例えば水に濡れてはいけないものを持ってたとか、精密機器とか。夢のない仮説ですね。水に濡れると溶けちゃう制服を着ていたってケースは。そんな制服で登校する必然性は。むしろ雨に濡れたから女の子になったってことにしません？ 여러 가지 가설이 오갔지만 모두 현실성 없는 이야기들 뿐이고, 何言ってるか全然わかんないよ。だいたい相手が自分を好きなのか嫌いなのか。 중요한 건 단 하나, 그 여자가 남자에게 호감이 있느냐 없느냐였기에 実はそのための最高のトレーニングを知ってんだけど。 그 판단력을 기르겠다는 핑계로 수박 깨기 훈련을 제안합니다. 本当に思わせぶりな指示だけでいいのですか？むしろ迷わせて。じゃあ回します。もっとしっかり回すのだ。わかりました。では失礼つかまつる。そう、もっとだ、もっと、そう、早く大丈夫？いくみさん、古代中国で例えるならスイカの位置は真の首都。 여러 번 뱅글뱅글 돌려줬음에도 뛰어난 체육 실력으로 단번에 수박의 위치를 찾아낸 이쿠미. 決まった。フラグかどうかは正直断定できませんが、我々は観察能力と感覚を磨けば相手の気持ちがある程度わかるよ。 상담부는 사람의 마음을 완벽히 단정지을 순 없지만 감각을 갈고 닦는다면 어느 정도는 느낄 수 있을 거라는 결론을 낼 수 있었죠. やっぱ夏の海だよね。そうですね。顔色良くなったね。 그렇게 웃음 속에서 마무리된 또 하나의 상담. 元気になってほっとした。 행복한 시간을 보내던 중 ふみたちは。そういえばおやおや奇遇だね。突然出没したけど。侵略的外来種として選定してはどうだ。リアクションがない。 갑작스럽게 라이벌인 제일신문부의 부장 아사노가 나타나는데요. フラットビーチを歩いていたら偶然知った顔があったんで挨拶したまでだよ。リノちゃん、スクール水着超キュートだよ。 갑작스레 나타나 리노와 이케다에게 치근덕거리며 분위기를 흐트러뜨리는 그. あやか、ストライプのビキニ最高じゃないか。まずは太ももにキス。グッジョブマイハニー、愛の強さを受け止めたよ。寝言は寝てから言いなさい。 그런 그에게 화가 난 부장은 하늘 아래 두 개의 상담부는 존재할 수 없다며 정면 승부를 제안합니다. 勝負よ。それで負けた方がやめる。どう？具体的なルールは？ 어느 쪽에 인생 상담이 더 설득력 있는가를 두고 겨루는 3대 3 상담 대결. ちょっと早か。あんたは黙ってなさい。じゃあ決戦は明日。場所は僕の別荘。勝負の様子を。 결전의 장소는 다음날 아사노가 준비한 별장에서 진행되며 그 결과는 생방송 시청자들의 투표로 결정될 예정이었죠. もし負けたら僕たち解散させられちゃうんだよね。そんなことさせない。させちゃダメだろ。なんか意外。リノはあんなやつ相手にするだけ時間の無駄だろうとか言うかと思ってたのに。私を何だと思っているのだ。いいじゃんいいじゃん。期待してるからね。とりあえず今夜は美味しいもん食べて温泉使って英気を養おう。いよいよ対決です。 그렇게 밝아온 결전의 날 決めて人生相談の元祖としての実力を見せつけるとともに浅野の悪意に満ちた変態的行動に鉄槌を下さなければなりません。回答者の皆さんはどのような心構えで対決に臨むのでしょうか。また勝負を前に 인생 상담부 원조의 격에 맞는 모습을 보여주며 아사노에게 본때를 보여주기로 결심합니다. 脳の活動を活発に。上の歯を埋めましょう。郁美は確実に 나름 각자의 각오를 다지며 제1신문부 부장의 별장에 도착하게 되었죠. ほとんどテレビ局だよねこれ。まあちょっとおねだりすればこれくらいは簡単さ。じゃあ僕は調整室から高みの見物とさせてもらう。 화려한 세트장에 생방송 장비까지 완비해둔 그는 진 쪽에겐 벌칙 게임까지 준비했다며 여유롭게 상황을 즐기고 있었는데요. 基本は3本勝負。お互い1人ずつ回答者が出て意見を述べ討論した上でより有効な回答をした者が勝ち。
その判定は動画投稿サイトの投票で決定。そして負けた方には罰ゲームが待っている。なんなのだそれは。 모두들 듣지 못했던 노래에 반발하지만 部長ちょっと浅野面白いじゃない。 이케다는 재밌겠다며 흔쾌히 받아들입니다. はあ、罰ゲームってなんだよ。まるでクイズバラエティではないですか。何をしているのですか。盗聴器がないか調べている。 하지만 주인공 일행의 마음 한켠에는 묘한 불안감이 스며들기 시작했죠. 順番だけ決めちゃおうよ。やあ、順番は決まったかい。こっちは大将が 얼마 지나지 않아 그 불안은 곧 현실이 되고 말았는데요. あれ、吉高がどうかしたかな。クリクリ坊主が本当の坊さんになってるよ。言いがかりはやめてほしいな。初めからこうだったよね。そうそう。 아사노는 요시타카를 스님으로 바꿔치기 하고 人が相手じゃ罰ゲームの危機だよ。部長さん、何とか言って。ごめん、私元の吉高くん覚えてなくて。だからなんとかすってのを連発するもっとバカっぽいやつだったんだって。万が一彼が説法上手なお坊さんだとしても、第一新聞部のメンバーなら 문과 대표의 쿠미에게는 이상한 장치를 채워 웬 할아버지가 대신 상담을 하게 꼼수를 부린 것이었습니다. 人生とは厳しい。さまざまな予想外の困難が発生するものじゃ。それに文句をつけるようでは人生相談など100年早いな。どう考えてもありがたい老子様じゃん。まあ好きにさせてやろうではないか。その上で負ければなおのことかっこ悪いのだから。じゃあ始めるよ。最初の回答者。 혼란 속에서 시작된 첫 번째 대결. ネットでご覧の皆様、お待たせしました。いよいよ部の存続をかけたお悩み相談バトルスタートです。まずは第一新聞部吉高くんと第二新聞部りのちゃん。よろしくっす。二人に答えてもらう相談はこちらです。2年生の二宮智弘くんから初デートについて考えています。その場所をどこにするかで僕の印象が決まってしまう。人生を左右する一大イベントだからです。でも安全策でベタな場所に 첫 번째 고민은 첫 데이트를 어디서 해야 할지 고민하는 학생의 의뢰였는데요. 初デート。どんだけ恋愛関係苦手なの。はい、ではお答えを。 제1신문부 측 스님의 대답은 성묘, 제2신문부 측 리노의 답은 동물원이었죠. なるほど。ではまずりのちゃんはなんで動物園？女性というものは男性の知的な部分に惹かれると思うので、動物園であれば次々と動物を見ることになるから必然的に知識を披露しやすいし、話題がなくなって会話が途切れる心配もない。 제2신문부는 논리적으로 자신의 선택을 설명하며 편안한 분위기와 자연스러운 대화를 통한 교감이 중요하다고 말하지만 大切なこと？ご先祖様への報告だ。デートができるのもご先祖様のおかげ。まずはその感謝を伝える。 옆에 스님이 뜻밖의 딴지를 걸며 조상님들의 가오에 감사 인사를 드린 뒤 호텔로 가서 관계를 불타오르게 만들어야 한다는 황당한 발언까지 내놓습니다. 墓参りで男女の仲が深まるとは思えないのだが。いいえいいえ、お墓の前で誓い合えば間違いなく深まる。仏様のご加護を受けていくラブホテルは最高です。リノさんもきっと激しく燃え上がりましょうぞ。私はそんな品のないところは行かない。あまり恋愛経験がないと見た。 그 터무니없는 논리에 리노는 단호히 반박했고 人間一人の経験など個人的な体験に過ぎない。大切なのは分析と理論。動物園には必然性がある。はい、終了。集計に入ります。何？はい、圧倒的。りのちゃんの勝ち。 결국 시청자들의 선택은 제1신문부에게 돌아가게 되었죠. 리노의 승리로 마무리된 첫 번째 대결. はい、続いてはしのちゃんといくみちゃん。まずは握手。 이어서 두 번째 대결은 제1신문부 이과대표인 신호와 제2신문부 체육대표 이꼬르 이쿠미의 대결이었는데요. 生のうっちーさんからの相談。勉強がつらい。ちょっと背伸びしてこの高校に入ってみたが授業についていけなくて勉強がつらいです。 이번 고민은 1학년의 것으로 수업이 너무 어려워 공부가 힘들다는 내용이었습니다. 考えが甘すぎる。今までの5倍勉強して。 제1신문부의 신호는 그딴 마음으로는 학교에 다닐 자격조차 없다며 냉정하고 차가운 답변을 내놓았지만 とりあえず背伸びしたいならシークレットブーツを履けばいいんだよ。
반면 이쿠미는 그녀다운 비유적인 조언을 내놓았는데요. バカならせめて黙ってて。何よ、そっちこそ相談者の気持ちになってないだろ。分かってないな。時には冷たく突き放すことも相談者のためになるのだ。 지금 당장 완벽해질 수는 없지만 작은 방법이라도 시도해보면 분명 변화가 시작된다는 뜻이었음에도 投票お願いします。よしやったぞ。これはこれでしょうがない。 그 깊은 의미를 알아차리는 시청자는 없었기에 이번 대결은 패배로 돌아가고 말았죠. こんだけ。ちょうどいい運動じゃ。 승부는 1대1의 상황. ごめんみんな、腹筋はついたけど一生いっぱいになっちゃった。大丈夫ですよ、私が勝てばいいのです。 마지막 대결은 바로 각 신문부의 문과 대표인 후미와 쿠미의 대결이었습니다. こちら2年生の谷川成彦くんからの相談で、夢が持てない、僕には夢がありません、歌手になりたいとか漫画家になりたいとかっていう友達もいますが、僕には将来進みたい道もありません。最近はそもそも夢を持って生きるべきなのか疑問に思えてきました。無理やりできもしない。 되고 싶은 꿈이 없어 고민이라는 いい 학생. のでしょうか。さあどうでしょう、お答えは。忍びは跳躍力を身につけるために成長の早い朝を植えて毎日飛び越えました。 그 대답으로 후미는 꿈이 없어도 하루하루 작은 노력을 쌓아가다 보면 분명 이루는 것이 있을 것이라는 조언을 내놓았고 大きな夢を持つことこそ男子の本懐とせよ。 쿠미는 이상과 목표를 크게 잡아야 한다는 전통적인 관점을 내세웠는데요. 人間と畜生との違いとは何ぞや。それを考えればすでに答えは出ておる。 막상막하의 정상적인 진검승부. ただ食って生きるだけでは満足できぬのが人間。大きな望みを持って生きることこそ人間が人間たる証じゃ。ねえ、なんかこの感じデジャブ感あるよね。ふみが言い込められて黙るこの感じ。 그러던 중 쿠미의 목걸이에서 나오는 익숙한 분위기로 후미는 제1신문부의 대리 상담자가 바로 자신의 할아버지라는 사실을 눈치채게 되었죠. 海の友達と名乗る男がクオカードを持って訪ねてきてな。なんぞコンピューターに向かって話してほしいと。 아사노로부터 뇌물을 잔뜩 받은 할아버지. これだけクオカードをもらったから。 자신의 손녀라도 지지 않겠다는 포부를 밝히는데요. 望むところです。私は夢と呼べるものがまだなくてもいいと思うの。 그러나 이번엔 달랐습니다. よふみ。 제2신문부의 문과 대표는 난생 처음 할아버지 앞에서 자신의 생각을 또렷하게 말하기 시작하고 忍びが成長の早い朝を毎日飛び越えて跳躍力を鍛えたのと同じで、毎日少しずつ積み上げていけば大きな夢を持っている人よりすごい結果を出せるかもしれない。私はそう思うの。ふみの弁舌がこれほどに。 그동안 눌려있던 자신의 판단과 가치관을 천천히 그러나 확실하게 전하며 한 단계 성장한 모습을 보여주었죠. 今こそユモンジやりよ、俺に力を貸したまえ。最高の伝説を与えたまえ。 그에 지지 않으려는 듯 자신의 비기를 발산하는 할아버지. これはおそらく注文字槍で演舞を行うことによって脳に適度な刺激を与え集中力を高めるおじいちゃんの究極奥義。生き生きシルバーライフ。夢を持たなくても結果は出ると言ったな。しかし夢とは成果を上げるために持つものではない。夢とは人間の生き様そのものよ。 그는 단호한 목소리로 꿈이란 성과나 성공을 위한 수단이 아니라 자신이 누구인가를 증명하는 과정 자체라고 반박합니다. かなど夢を持つことの副産物に過ぎぬ。私も集中します。まるで最終回であるかのように今までの 꿈의 의미를 두고 세대와 신념이 맞부딪히는 순간이었죠. 다시 한번 상담부와 함께 한 추억을 생각하며 반박에 나선 후미. 人生を輝かせてくれるのは夢だけではありません。人生を輝かせてくれるのは人です。大切な人と過ごした時間が人生を輝かせるのです。リノさん。 그녀는 인생을 빛나게 해주는 것은 꿈이 아닌 사람이고 소중한 이들과 함께한 시간이야말로 삶을 가장 아름답게 만들어준다고 말하는데요. もちろんおじいちゃんとの時間も。おじいちゃんいつもありがとう。 그리고 그 안에는 할아버지와의 추억 또한 포함되어 있다고 말합니다. 孫とはなんでこんなに可愛いのじゃ。何言ってんだ。わしの負けじゃ。
그 진심 어린 말에 할아버지의 마음은 사르르 녹아버리며 패배를 인정해버리고 마는데요. 文に人生の厳しさを教えるつもりが逆に教えられたわ。賢明な視聴者なら分かってくれているだろう。ここは九条文の負けだ。何？当然のようにふみちゃんが 시청자들의 선택 역시 후미의 압승으로 최종 결과는 3대2 제2신문부의 승리로 돌아가게 되었죠. バカな、この僕が負けるなんて。お前負けそうなキャラじゃん。乗車必須、諸行無常数。というわけで第一新聞部の人生相談コーナーは解散ってことでよろしくね。無念だ。これほどお金をつぎ込んだのに。第一新聞部じゃなくて心底よかった。本当ですね。 이번 일을 계기로 상담부는 인생을 빛나게 해주는 건 화려한 꿈이나 눈에 보이는 성취가 아니라 함께 웃고 울며 시간을 나눈 사람들이라는 것을 깨달으며 서로가 더욱 소중해진 제2신문부의 여름 합숙은 끝이 났습니다. あ 여름방학이 지난 후 시작된 새학기. なぜ合宿が終わってから何もしなかったの？もう2学期になっちゃったじゃない。何してたの？夏休みの間。なんとなく欠かさずニヤネヤを見てたかな。ニヤネヤをそんなに楽しみにしてるのはあんたとデーブくらいなもんよ。勇気に必要なのは心のアンテナを張り巡らせること。そして燃えるような情熱。 다시 신문부에 방문해 부장과 이야기하던 중 어디선가 타는 냄새가 풍겨오기 시작했는데요. それはあんたの心のアンテナが焦げ臭いの。勇気の心が焦げ臭いから焦げ臭い、超焦げ臭い。 달려간 곳에는 상담부의 고민을 받던 우체통이 불타고 있었죠. 급히 불을 껐지만 이미 너무 많이 타버린 우체통. これは事件よ。犯人を必ず探し出してこの事件を記事にするの。それが燃えてしまった相談たちの供養にもなる。供養ってもうみんなには明日から相談再開するってメールしちゃったよ。そこは頑張って修復するしかないね。 通学バスでよく一緒になる女子がムッツリスケベでした。 포기하지 않고 최선을 다해 문장을 이어보지만 문맥이 너무 이상해지는 바람에 상담자는 이상한 사람이 되어버렸고 先日クローゼットと口論になり通学バスと言われてしまいました。何せご両親にはなれません。クローゼットに認めてもらうにはどうしたらいいでしょうか。みんなごめん。何が何だかわからない相談だと思うけど。病院へ行け。引っ越しては引きちぎって答えてくれてる。れ。いくみさん、相談者の真似しなくてもいいですよ。それに何ですか弱点って。だってクローゼットの弱点といえば取っ手に決まってるでしょ。 그에 관해서라도 열심히 대답하려던 상담부는 아수라장이 되어버리고 말았습니다. クローゼットと通学バスは喧嘩してるんだって。あのね、実はリノさんはどう思いますか？私なりにこの文面から推測すると彼はただの危ない人だな。ひどいです。告白の緊張でちょっとふわふわしちゃってるだけだと思います。クローゼットとの口論はふわふわという。 혼란스러운 그들의 모습에 결국 유우키는 고민 상담 박스가 불타서 종이들이 엉망이 되어버렸다며 솔직히 털어놓을 수밖에 없었죠. お悩み相談ボックスが。なぜそれを早く言わない。危ない人からの相談かと思って正直少し怖かったぞ。頑張って修復したんだけど、やっぱり 모두가 당황스러운 순간 ないか。で、燃やした犯人は誰なのさ。事件だよ事件。犯人探さないと。部長にもそう言われてるけど、どうしていいかわかんないし。 범인을 잡자며 현장 검증을 제안한 이쿠미. どうです何かわかりますか？全くわかんない。浅野が犯人でよくない？なんでそうなるのですか？じゃあ相談者のマサオ、どうして自分の相談が入った僕？ 리노는 마치 탐정이라도 된 듯 이성적으로 증거를 분석해 나가며 하나씩 단서를 짚어 나가기 시작하는데요. 部室に赤松たちがいる中での犯行なので犯人はかなり急いでいたはずだ。その状態で左側から火をつけた。つまり犯人は左利きの人物の可能性が高い。それにこの大箱を見ろ。他の部分は青々としているのにこの大箱だけは枯れている。不自然ではないか。なるほど。それで犯人は？なんとなく不自然な気がするだけでまだ犯人までは。それが理系の限界だよ。 반면 이쿠미는 냄새로 추적하겠다며 주변을 돌아다녔지만 それが真相なのですか？おかしいな。
ゃんと現場の匂いをたどってきたのに。 쓸모없는 쓰레기만 주워대며 도움이 되진 못했습니다. この焦げ跡なんですけど。アルファベットの H? 탄 흔적을 살피던 중 그 모양이 알파벳 H처럼 보인다는 후미. HHH だ。一説によると校長が隠した財宝を守っているとも、初代校長の血筋を引く者を守護しているとも、そもそも歴代校長のほとんどが実は HHH 団の OB で市議会議員にもたくさん。 그 마크는 비밀결사단의 상징으로 소문에 따르면 학교에서 무시무시한 영향력을 가지고 있는 수수께끼의 결사대라고 이야기했죠. 秘密結社か。どうかしたのですか？実は悪の秘密結社と昔から戦ってきた男を知ってるんだ。そんなプロフェッショナルな方に。 그 이야기를 들은 이쿠미는 사실 자기가 악의 비밀결사랑 싸워온 남자를 안다고 주장하는데요. とにかくこの話は忘れて。もしうまくいって手伝ってくれるならこっちから連絡するから。 아직은 누군지 밝힐 수 없지만 직접 연락해보겠다며 황급히 자리를 떠난 이쿠미. 何？犯人は HHH 団で、イクミちゃんは秘密結社と戦うプロのところに行った？そうみたい。ついさっきです。私たちは手紙の解読中だ。 그녀의 돌발 행동에 당황한 상담부는 그 남자의 정체를 알아내기 위해 이쿠미의 뒤를 미행하기로 합니다. 상점가로 들어선 이쿠미. 入っちゃったよ。 그녀의 뒤를 은밀히 뒤쫓으며 이런저런 가게에 도달하던 중 体の悩みすっきり解決。冷え性、腰痛、肩こり、疲れが取れない。そんな症状でお悩みの方、お気軽にご相談ください。実は最近冷え性がひどくなってきて、私は肩こりが。 체육 대표가 병원 직원과 스탬프를 두고 실랑이를 벌이는 장면을 목격하게 되는데요. 頼むよ。ハンコか？何のハンコ？ 이후 공원으로 향한 이쿠미. 誰かを待っているんでしょうか？何をニヤニヤしているのだ？イクミちゃん、いつに抜く可愛いんじゃない？ 그녀는 한 아저씨를 만나며 얼굴이 붉어진 채 스탬프를 내밀었죠. 아, 이쿠미さん、振られてしまいました。いや、妻子ある男性で証拠の残るものは受け取らないという可能性も。なるほど、禁断の愛ですね。 두 사람의 상황을 지켜보던 상담부는 멋대로 상상의 더빙을 덧붙이며 둘의 관계를 의심하기 시작합니다. ふみ、勝手に当てれこしないでもらえるかな。ゴミ袋。おい、何をするんだ。こんなものこうしてやる。何あれ。コスプレ？あんなに愛し合ったのに、あんなにこれをかぶり合っ。 잠시 후 억지로 마스크가 씌워진 남자는 결국 떠나버리고 이쿠미의 얼굴엔 실망감이 맴돌았죠. あ、みんな。 그녀에게 다가가 실상을 묻는 부원들. あれはコガネンだよ。コガネン？ 체육 대표는 그가 코가넨이라고 밝히며 자신들을 도와줄 히어로라 말하는데요. マスター、こんにちは。おや、いくみちゃん、今日はお友達とかい？ 코가넨은 상점가에서 만든 지역 히어로로 이쿠미가 어릴 적부터 영웅처럼 존경해온 마스코트 캐릭터였던 것이었습니다. コガネンはコガネンなんだから。なぜそんなに思い入れがあるのだ？子供の頃にね、コガネンのショーを見て感動して一緒に戦。 어린 시절 그의 쇼를 본 이후 체육 대표는 그를 진심으로 동경하며 살아왔지만 一生懸命やることの大切さをコガネンが気づかせてくれ。 현실의 코가넨은 아무런 도움이 되지 못하는 존재였죠. おやおや、お悩み相談コーナーの皆さん、ご機嫌いかがかな。 불타버린 우체통의 소식을 듣고 취재하러 신문부를 찾아온 아사노. 現場というわけだね。勝手に入らないでよ。勝手に写真撮らないでよ。ちょっと、まさか第一新聞部でも犯人探しをするつもりじゃ。当然だろう。学校で起こった事件なんだから。アルファベットの H か。秘密結社 HHH 団。面白いね。 그는 제2신문부에서 벌어진 사건을 1신분부가 멋들어지게 해결하겠다며 자신만만해하는데요. なんだよ、その余裕な態度。でも負けないぞ。
この事件は私たちが解決する。絶対に先に犯人を捕まえてみせるからな。じゃあ競争だね。望むところだ。 결국 또다시 문제 해결을 두고 대결 구도가 되어버리고 말았습니다. 그러던 중 코가넨 역할의 이이다 씨에게 들어온 고민 상담. コガネンの中の人、私飯田博之の悩みは女にモテないことで、モテないにしても女に嫌われないくらいにはなりたい。 그는 자신이 여자들에게 인기가 너무 없고 심지어 싫어하는 기세까지 보이는 것이 고민이라며 いやー、これまた不思議と女には受けないんだよね。 남자들에게만 자신의 유머가 통하는 것이 고민이라 전해왔는데요. 絶対盛り上がる鉄板トークベスト5 그런 의미에서 여고생들의 감각을 빌려 최신판 뻔뻔 토크 베스트 5를 만들어달라 요청해왔죠. なんでこんなことで悩んでるんだ。地球の平和についての相談。 하지만 그를 동경하던 이쿠미는 지구의 평화가 아닌 개인의 욕망을 담은 고민에 실망했고 직접 이이다를 찾아가 따지기 시작합니다. コガネンは私の憧れだ。 그녀의 분노 앞에서 코가네는 그저 자신이 인기를 얻기 위해 시작한 조잡한 상업용 히어로였을 뿐이라 고백하는 이이다. このアジアン雑貨の店も自分を森ガールとか言っちゃう判断力の緩い女子にモテないかなと思って始めたんだから。コガネンっていうかイイダの。 그의 말에 체육 대표는 너무나도 실망했지만 コガネンからイクミちゃんにプレゼントがあるんだよ。 이이다는 그녀에게 코가넨 코스튬을 건네주며 빛바랜 추억과 용기를 선물해 주었죠. ただでもらってしまって本当に良かったのだろうか。気にしない気にしない。私が中心になって考えた新しい盛り上がるトークベスト5のお礼だって言うんだし。赤松さん、新しいお悩みボックスをいただき 토크 베스트 5의 답례로 새 고민 상담 박스와 예쁜 장신구들을 선물 받으며 이번 사건 또한 유쾌하고 따뜻하게 마무리되었습니다. どれどれ JK たちはどんなトークテーマを。おイクミちゃんプレゼンツ絶対に盛り上がる最新のトークテーマベスト 5。 ゴリラはまずどこから洗う？ゴリラ味のカレーかうんこ味のゴリラ食べるとしたらどっち？むしろパンツかカレーで言ったらどっち？いくら払えばゴリラカレーで洗ってくれる？素手でお風呂と戦うとしたらどこからパンツ？ 새로운 고민 박스를 준비하던 중 타버린 상자를 버리려다 녹은 자국에서 이상한 점을 발견한 리노. まさかリノ溶けた部分を調べてみるのだ。 그녀는 조사 끝에 상자를 녹인 물질이 수산화나트륨 수용액임을 알아내고 그 용액을 자유롭게 다룰 수 있는 사람인 화학 담당 후지타 선생님을 가장 유력한 용의자로 지목해 그의 뒤를 미행하기 시작하는데요. 燃やされたお悩み相談ボックスを調べたリノの結論はこうだ。犯人はボックスの中身を燃やしたかったのではない。何らかの状況でボックスに水酸化ナトリウムの水溶液をつけてしまい、その痕跡を消すためボックスごと燃やしてしまったのだと。先生でもあのような映像を鑑賞するのです。赤松見るのだ。 그러던 중 藤田先生カバンを右手で持って左手で DVD を。腕時計も右手だ。間違いない。 그가 왼손잡이라는 사실까지 な 알아내며 ので犯人はかなり急いでいたはずだ。その状態で左側から火をつけた。つまり犯人は 후지타 선생님이 범인일지도 모른다는 의심은 더욱 커져만 가고 있었죠. 다음 날 ご無沙汰してます。吉高っす。大変です。浅野先輩が消えてしまったっす。 갑작스레 실종되어 버렸다는 제일신문부의 부장 아사노. やっぱりここは先生に報告して学校に任せた方がいいんじゃない。赤松さんの意見に賛成なんですが。 평소 같았으면 선생님께 도움을 요청했겠지만 지금은 화학교사 후지타 선생님이 비밀결사와 관련되어 있는 범인일지도 몰랐기에 상담부는 직접 아사노를 찾아 나서기로 결심합니다. こっちだよ。 이쿠미의 뛰어난 후각을 이용해 제일신문부 부장의 냄새를 추적하던 그들은 코가넨으로 분장한 채 조심스레 현장을 급습했고 商店街の平和を守る地獄の門番。 그곳에서 후지타 선생님을 마주할 수 있었죠. ひょっとしてうちの生徒か？顔を隠しても声が。ご
思ったら一か八か 그의 의심을 피하기 위해 유명 라디오 DJ의 목소리로 변조한 유우키는 아사노를 납치한 진짜 이유에 대해 캐묻기 시작하는데요. ケイグラントさんがなぜこんなところに。それにしても素敵な声だ。生徒を監禁するとは許せん。今すぐ解放しなさい。 그의 목소리에 속은 화학 선생님은 마침내 HHH 비밀결사단의 비밀에 대해 밝히게 됩니다. なら信頼できる。お話ししましょう。勇気、これは何の冗談だ。いや現実に起きたことを余すことなく記事にしたんだけど。見出しに期待して読んでみれば。 HHH단의 정체는 놀랍게도 혼자 보는 책이 혹시 들킬까봐 고민인 사람들의 줄임말이었던 것이었죠. 嘘をつくにしてももう少しマシなのにしなさい。 이 황당한 사실에 이케다는 말을 잇지 못했지만 全世界の男子が抱える最大の悩みであり、そして究極の課題。それは不慮の事故で命を落としてしまった後、エッチな本が人目にさらされてしまうこと。我々 HHH 団はこの課題を克服するために結成され、何世代にもわたって 혹시라도 모를 불미스러운 사고에 대비해 남자들의 비밀을 지킬 수 있게 몇 년 동안이나 진심을 다해 활동해온 조직인 것이었는데요. あそこには遠藤里乃がいる。いずれ水溶液のことに気づかれると思い、証拠隠滅のためつい。わかりました。もういいです。あとは私にお任せください。 결국 리노에 의해 밝혀지게 된 단체. 第二新聞部始まって以来の特ダネになると思ったのに。 이로써 고민상자 사건도 완전히 해결되었지만 생각보다 시시한 진실에 특종을 놓친 신문부는 실망하고 말았습니다. とりあえずリアル人生 축제가 얼마 남지 않은 어느 날 부스에서 선보일 리얼 인생 보드게임의 디자인을 논의 중인 상단부. 以前絵が描ける像がこれと同じものを描いてなかったか。像はこんなにちゃんと描けないよ。リノだって。ゴルジってるゴルジってる。ゴルジってなどいない。なんでしょう。テーマはロボットに支配された世界でしょうか。テーマなどない。それにロボットなど描いてない。っていうかフミの絵うまいんだけど。なぜ男子生徒は。 그러나 세 사람 모두의 그림 실력은 처참하기 그지없었기에 デザインは美術部の人に協力してもらえます？ 미술부를 찾아가 도움을 부탁해보기로 하는데요. 그곳엔 이전 美術部に入ってるんですけど部員が少なくて。 상담을 요청해왔던 에미가 있었죠. すみません僕は第二新聞部の赤松です。村上恵美1年生。あなた前に部員が足りないって相談を寄せてくれた方ですよね。その後美術部はどうなったのだ？部長を辞めて移籍したの。漫画部に。切ない話だ。 그때 이후 부장마저 만화부로 옮기며 홀로 남게 되어버린 미술부원. かわいいね。髪も長くて綺麗だし。変な人すごく。個性を履き違えた人ですか？違うよ。そんな人じゃないよ。じゃあ何者？のし梅さん太郎が好きなものだよ。怪しくないよ。いくみさんまだしりとり継続してたんですね。今はやる必要ないだろう。それで美術部に何の用？海が見たくなって。は？ 그런 그녀에게 도움을 얻어보기 위해 이쿠미는 아부성 멘트를 아무거나 던져보았는데 의외로 그 말이 통하며 분위기가 좋아지기 시작합니다. とにかく見てほしいの。私の作品。 그의 신이 난 에미가 자신의 작품을 보여주자 分かってる人意見を聞かせて。手書きだね。それはそうだろう。美術部なんだから。だよね。手書きなんて深い言葉。 이쿠미가 또 엉뚱한 말을 내뱉지만 그녀는 또다시 자신의 작품 세계를 알아준다며 좋아했는데요. ありがとう。私の作品本当に分かってくれたのあなたが初めてなの。もっとアドバイスを。私と同じ魂を持つもの。ちょっとお願いがあるんだけど。 이로써 상단부의 부탁을 들어주기로 결심한 에미. ありがとうハモよ。でも交換条件があるの。交換条件？人生相談してるんでしょ。私も相談。いいよ。もちろん任せといて。 대신 자신의 고민도 들어달라고 부탁하며 그야말로 윈윈의 거래가 이루어질 수 있었죠.
第二新聞部 하지만 얼마 지나지 않아 닥쳐온 시련. そのままでいいから聞いてくれない？今度の文化祭なんだけど生徒会に参加申請を却下された。 학생회장의 결정으로 인해 축제 참가 신청이 거부당하고 만 것이었습니다. 何か嫌がらせを受ける理由でもあるんですか？部長そうね。 사실 그 이유는 이케다 부장이 학생회장 포스터에 낙서를 하고 못생기게 나온 사진을 학교 게시판에 붙이고 다녔기 때문이었는데요. やったの？そこは問題じゃないの。彼女の目的はおそらく。でも私は徹底的に戦う。この程度の妨害でくじけてなんかいられないのよ。文化祭にはきっちり出られるように。 이러한 부조리를 그냥 넘기지 않겠다 결의하는 상담부. 冷静に立ち向かうレボリューション。それは私のテーマ。初めて出会ったの。同じ魂を持つ者に一緒に革命を。ちょっと待って、私が初めてじゃなかったの？いくみさんはその元気な人です。せっかく名言集まで用意したのに。いくみさん、まあまあ。分かった。エミちゃん、とりあえず美術系の回答者になってくれる？ 에미까지 합세에 절대로 포기하지 않겠다며 학생회장에게 정면으로 맞서 반드시 축제에 참가하겠다는 결의를 다졌죠. 카오리를 찾아간 인생 상담부. なんで私たちの企画が却下されたわけ？ 그녀에게 부당함을 따져 물어보지만 我々はあくまで公平に我が校の文化祭としてふさわしい出し物かどうかを審査したまでです。あなた方が申請した視聴覚教室の利用は厳正な審査の結果カニ味噌同好会に決まりました。 회장은 이미 다른 신생 부서들의 부스를 모두 세워 제2신문부의 자리를 완전히 없애버린 상태였습니다. 第2希望はポンチョ部、第3希望は小声部の小声朗読会です。なんだよそれ。聞いたことのない部活ばかりですよ。そうだそうだ、嫌がらせじゃん。 대신 한 가지 조건을 내거는 카오리. 我が校のネガティブ四天王をご存知？ 쿠몬학원의 네거티브 3인방이라 불리는 3명을 상담부가 상담으로 제기시킨다면 축제 강당 사용을 허락하겠다는 것이었죠. もしあなた方の人生相談で彼らを立ち直らせたなら白川記念講堂の使用を許可します。とにかく頑張って期待してるから。 첫 번째 네거티브는 키미에. 私は父親の仕事の都合で東京さ引っ越してきたのすが、東京に馴染めねえのす。みんなやはりヒールズだの光だのラゾー会だのおしゃれなスポットさいてマカロンとかよ見たこともねあむくてどうでも友達になれるわけね。どうしたら東京の人と仲良くなれるべ。 도쿄로 전학 온 뒤 세련된 분위기에 적응하지 못하고 있다는 것이 그녀의 고민이었는데요. ねえキミちゃん、こんなところで一人で食べてないで一緒に学食行こう。 그런 그녀의 고민을 해결하기 위해 일단 부딪혀보기로 한 상담부. けど子供の頃から東京では緑色の怪物がたくさんの人さ飲み込んでぐるんぐるんあのように回ってるって聞かされてきたのす。怪物？山手線のことか。やっぱし東京の人と話すのは恥ずかしいのす。 그러나 그녀는 평범한 전철조차 괴물처럼 느껴지고 자신의 사투리를 부끄러워하며 말조차 제대로 하지 못하고 있었죠. 何言ってんのかわかんねえってバカにされたらってどんどん怖くなってきてしまったのす。言葉など情報が通じればいいのだ。誰もそんなことなど気にしていない。本当すか？私の言葉ちゃんと通じるすか？だったー。ほならベコヌス山へことでつぼらすの。大丈夫。おおむねだが。それに方言って可愛いですよね。 그런 그녀에게 사투리가 귀엽다고 말하며 용기를 북돋아주며 노력하던 중 伝わってくるな。標準語では伝わらない温かい何かが。ベコヌシ山へのことでズボラすの難しいずらずらことし。もはや温かい何かしか伝わってこない。 조심스레 안경을 벗고 유키에게 질문을 던지는 키미에. 赤松さんどうなんしょ。ベコヌシ山へのことでズボラすの難しいずらずらモスキート。 하나도 무슨 말인지 알아듣지 못한 주인공은 당황했지만 ここで赤松が答えを間違えたら相談者は奈落の底まで落ち込んでしまうかもしれない。これは文化祭をかけた運命の二択クイズなの。もちろんだよ。なのか？そんなことないよ。なのか？考えても全くわからない。もう一か八かで言うしかないのか。
もちろんだよ。 이판사판으로 내뱉은 대답에 고맙다고 미소를 지으며 무사히 첫 번째 네거티브를 넘길 수 있게 되었습니다. 두 번째 네거티브는 야노. どうせ僕なんか頑張ってもどうにもならないんです。だからもう頑張りません。むしろ頑張ると。 그는 노력하면 할수록 피해만 주는 기분이라 아무도 없는 곳으로 사라지고 싶다는 것이 고민이었는데요. ガラパゴス高野山です。 그가 은둔할 장소를 추천해주는 세 사람. なんでみんな本気で場所を考えちゃってるの。 당황한 유우키는 그에게 은둔 장소를 추천할 게 아니라 기운을 내게 도와줘야 한다고 말하며 야노를 찾아가게 되었죠. 矢野です。意外なほど美男子じゃん。まるでアイドルだ。 생각보다 잘생긴 외모의 학생이었지만 本当にすみません。僕なんかのために。ほらほら元気にまずはお話を。矢野さんは学校がない日は何をしているんですか？壁をずっと見つめています。シュールかも。いいですね。どうですか？壁の調子は。別に何も。それは良かったです。壁が崩壊したりすると大変ですから。無理しなくていいですよ。 생각보다 더욱 마음이 무너져 있는 상황이었습니다. どうして自分なんかと思うようになったのか教えてくれないか？面白い話じゃないですよ。本当に面白くなかったので要約すると 어릴 적엔 인기도 많고 밝았던 그였지만 중학교 입학 후 건방지다는 이유로 낙인이 찍히며 사람들의 시선에 위축되어 버린 つ 것이었죠. まり強すぎた自己愛を他人に拒絶された反動で自分を全く愛せなくなってしまったということだな。ならば話は簡単だ。自己愛が強いのも悪くないと思えればいいのだろう。もしかして私は天才だ。神様ありがとう。 그런 그의 생각을 바꿔주기 위해 자기의 끝판왕의 에미에게로 데려간 상담부. もはや調子の方に乗られている状態ですね。皆さんは嫌じゃないんですか？全然。ちょっとうるさいけどね。見よ、この紙によるペインティング、紙による構造、紙によるスペシャルコメディ。はしゃぎすぎてもよかったんだ。私は可愛い。僕はイケてる。 자신감 넘치는 모습으로도 사랑받는 그녀를 본 야노는 자신감과 용기를 되찾게 되며 두 번째 네거티브 상담도 무사히 해결할 수 있었습니다. とりあえずネガティブ2も復活。 마지막 세 번째 네거티브는 무려 제2신문부 담당 교사인 토모코였는데요. おいでますから僕の胸に飛び込んでおいで。覚えているかい？考える足のこと。人間は自然の中で一番弱いものだけど。 놀랍게도 그녀는 학생 공포증을 앓고 있었는데 もう何も信じられないのです。どうしたら生徒恐怖症が治ると思いますか？この人うちの顧問なの？そう、幽霊顧問。たまには顔を出してくださいって頼んでも圧倒的な演技力で腹痛を装うの。先生なのに中学生レベルだ。でも何とかしてあげたいのよ。先生がこうなったのはうちの顧問を引き受けたことが原因だから。どういうこと？私と香織のいがみ合いに巻き込まれてね。 그 이유는 제2신문부를 맡은 뒤부터 학생회장 카오리가 집요하게 괴롭혀왔기 때문이었죠. だけど今日はチャンスなの。法事による欠勤が年に100日を超える智子先生が珍しく学校に来てるのよ。法事で100日って行政指導ないのかよ。 부원들은 그녀를 보건실에서 찾아내는 것에 성공하지만 やっと見つけましたよ、智子先生。先生、相談を寄せてくださったじゃないですか。一緒に立ち直る方法を考えましょう。気持ちはありがたいんだけど、私も教師を辞めようと思うの。そんな。もう限界なのよ。さすがにもう有給残って。 토모코는 더 이상 견딜 수 없다며 학교를 그만두는 것이 최선이라고 말합니다. 苦難に出会った時、人が負荷の少ない方に流れるのは必然。そうよね。ただ一つ教えてほしい。 선생님이 된 데에는 분명 이유가 있을 거라 생각한 리노는 그녀의 초심에 대해서 질문하는데요. 自分の妹みたいな生徒に先生先生って慕われるのが夢だったの。初めての卒業式は泣いたな。新米で未熟な私だったのに慕ってくれる子もいて、あの頃は生徒たちのことが大好きだった。それなのにごめん、もう帰って気持ち悪くなっちゃった。 그 질문은 잠시 그녀의 마음을 흔들 수 있었지만 결정적인 변화를 만들기엔 역부족이었죠. 相変わらず仮病ですか、智子先生。ああ、彩香ちゃん久しぶり。さすがに智子先生は荷が重いだろうと思って助っ人を連れてきたわ。
그때 오컬트부 부장을 데려와 리노에게 최면을 건 이케다. はやっ先生お布団の中でお話ししてほしいのだお話ししてくれないのか 그 영향으로 리노는 마치 어린아이가 된 듯 행동했고 じゃあチリの話でいい？チリ大好きなのだ。だったらそうね、ニュージーランドにあるタウマタファカタンギハンカゴワウアウオタマテアポカイフェヌアキタナタフっていう丘の話からでいい？というわけでスリジャヤワルダナプラコッテの人口密度は 아이처럼 응석을 부리며 따르는 학생의 모습에 토모코는 예전에 자신이 품었던 가르치고 싶다는 꿈을 다시 떠올리게 됩니다. 私やっぱり教師が好き、続けたいって思ってる。よかったね、ともこ先生。 용기를 내어 학교에 남기로 결심한 선생님. 그 덕분에 인생상담부는 카오리와의 승부에서 승리하여 無事文化祭を迎えてリアル人生ボードゲームは大盛況となった。ハードなまでの世知辛さが逆に面白がられた上、綾香がどこからともなく入手した商品 축제에서 부스를 대박낼 수 있게 되었습니다. 一体何をしたの生徒会長は。生徒会予算の不正流用よ。 하지만 더 이상 학생회장의 부정을 눈뜨고 봐줄 수 없다 판단한 상담부. あなたたちを集めたのもそのため。私の究極の目的、それは 公文学園美少 그녀가 제일신문부를 이용해 자신이 1등으로 내정된 미소녀 콘테스트를 열고 상금 명목으로 학생회 예산을 빼돌리려 한다는 사실을 알아챈 이케다는 違う、準優勝で10万円分のお米券、優勝者にはなんと50万円分。 50万円分って。このコンテストの予算を出しているのは生徒会、そしてお米券は換金してお小遣いにすることもできる。これがどういうことかわかる？あ、違う、予算の私的流用だな。それでどうするの？記事にするの？そうしたいんだけど、確たる証拠はまだつかめてないのよね。 그녀의 부정 증거를 잡기 위해 직접 콘테스트에 참가하기로 계획을 세웠죠. 不正があるとしても香織さんの美貌があれば優勝も不自然ではないですし。そうなのよね。誰かコンテストに応募して不正の証拠を掴んでくれる人がいたらいいんだけど、それも香織の優勝を脅かすような子が。そこで私の出番ってわけだね。ふふん。ははん。 그리고 그 계획에 이쿠미가 자신감 있게 참가 의사를 밝히며 私はイクミちゃんがいいと思うよ。やっぱ可愛いから。素早いから。素早い？潜入して見つかりそうになった時は素早く逃げないと。イクミちゃんなら誰からでも逃げられそうだよね。素早いだけ。ねえみんな、イクミちゃんは可愛いよね。せーの、可愛いです。素早くてその上可愛いよね。 학생회장의 비리를 밝히기 위한 잠입 작전에 나서게 되었는데요. 鈴木郁美、第二新聞部のコンテストに資格を送り込んだってわけ。二階堂綾香。 그렇게 밝아온 미소녀 콘테스트 2차 심사 당일 生徒会長執務室に潜入できそう？生徒会長は参加者側に座っているな。審査で忙しそうだから生徒会長室には誰もいなさそうだな。白々しい独り言だな。 상담부 미소녀 대표는 학생회장 사무실에 잠입하기로 계획을 세우고 그 계획을 실행하는 것에 성공합니다. パソコンはない？もしあったらメーラーをチェックしてほしいんだけど。 카오리가 없는 틈을 타 컴퓨터를 뒤져보고 大丈夫だよ、すぐにダブルクリックしちゃうから。よし。まさか。落ち着いて。そう、こんな時は落ち着いてダブルクリック。違う、全く違ってる。そのダブルクリックを。 책상 서랍도 뒤져보며 증거를 찾아보지만 壊しちゃったんですね。イクミちゃん、机の引き出しを調べて。何か不正の証拠になるものが隠されてるかもしれない。オッケー。 끝내 뚜렷한 단서는 발견되지 못했죠. こんな茶番に付き合わされるのも疲れましたわ。香織、やばいよ、戻ってきちゃった。イクミちゃん、
그러던 중 학생회장이 돌아오고 まだ見つかってはいないようだが。でも見つかるのも時間の問題です。どうしよう。 순식간에 위기에 몰린 그 순간 誰に断って美少女コンテストを開いているのだ。私は正義のヒーローコガネン。 유우키가 또다시 코가넨으로 변장해 콘테스트장으로 난입하는데요. さあ責任者は誰だ。出てこい責任者。何事ですか？そこの奇妙な格好の方。 예상치 못한 소동을 벌이며 카오리를 유인한 주인공. どこのどなたかは知りませんが、私の恐ろしさが分かっていないようですね。リーチが75センチ、体重143パウンド。誰が65キロですか。そんなに太ってません。副会長、排除しなさい。は痛い目に合わせてやります。 그녀가 코가넨을 제지하는 사이 이쿠미는 재빨리 탈출할 수 있었고 今だコガネンエキス。 뒤이어 유우키 또한 미리 준비한 풍뎅이 젤리를 활용해 혼란을 일으키며 ほらほらほら今日はこれぐらいにしといてやろう。何かあったらまた呼んでくれたまえ。 콘테스트장에서 벗어나는 것에 성공하게 됩니다. 不正の証拠は見つかりませんでしたね。はあ、どこに隠したんだろうな。みんな揃ってる。 그러나 학생회장실에 잠입했던 사실을 눈치챈 카오리가 제20문부를 찾아왔는데요. 正直に申し上げますと、今回はお願いに参りましたの。お願い？まあ、お願いというよりは交渉というよりは命令なのですが、あなた方生徒会長執務室に侵入したでしょ。証拠もないのに人を疑っちゃダメですよ。 그녀는 미소녀 콘테스트의 비리에 대한 기사를 쓰지 않는다면 학생회장실 무단 침입건도 덮어주겠다 제안하지만 私のパソコンを真っ二つにしたのですから。立派な器物損壊事件ですわ。あなた方が調べていたのは美少女コンテストのことでしょ。それについて一切何も書かないでいただきたいのです。そうすれば今回のことは見逃して差し上げます。まあ、あなたたちだって書いたらどんなことになるかくらいは想像できるでしょ。書きますよ。はい、もしかして女子の前でいい格好しようとして。 유우키를 비롯한 상담부원들은 모두 비리를 폭로하겠다 맞서기 시작했죠. 私に反抗したハンライス同好会と同じ道を行きたいなら止めませんわ。ハンライス同好会がどうであろうと、私たちは脅しには屈しません。ハンライス同好会はともかく、正義は我々にある。お引き取り願おう。ハンライス同好会より大森同好会の方がいいし。だいたいあんたなんて引き出しの裏に男同士なんでもありません。揃いも揃ってわかりました。 그때 학생회장의 제안을 수락하며 뜻밖의 거래를 제안하는 이케다. 優勝は会長でいいから2位をイクミちゃんにしてくれない。確かに2位の商品も10万円分のお米券と大変魅力的ですからね。 그녀는 이쿠미를 2등으로 만들어준다면 기사를 쓰지 않겠다고 약속합니다. 사실 이 모든 거래는 아직 증거를 확보하지 못한 신문부가 증거를 끌어내기 위한 계략이었는데요. どういうこと？そもそも私たちにはまだ証拠がないわけですから、記事にしても事実無根と一蹴されてしまうだけです。しかし幸いにも生徒会長は私たちが証拠を手に入れたと思い込んでいました。そこで部長は最終審査でイクミを2位にするという不正行為を依頼した。あとは最終審査の時にイクミがわざとひどいことをすればいいんだよ。 실력과 무관하게 이쿠미가 2위를 차지한다면 누구나 이상함을 느낄 것이고 그 자체가 바로 비리의 단서가 될 것이라 판단한 것이었죠. ひどいこととは例えばこれなの。それはしなくていいですから。わかった？わかった。結局イクミが理解するのにこのあと6時間半エミのイラストが89枚必要だった。さあいよいよ残すところあと2人。 마침내 베스트 5 안에 들어가게 된 이쿠미. 1年3組鈴木郁美さん。 평소보다 훨씬 귀여운 모습에 진짜로 우승해도 이상하지 않겠다는 걱정이 들었지만 これ優勝しちゃうんじゃないの？イクミちゃん自分の役割分かってるかな。大丈夫。さっき楽屋に行って差し入れと賞品。 리노가 비장의 무기인 바카스를 꺼내들었습니다.
원래부터 에너지가 넘치는 체육 대표가 그것을 마시자 에너지를 제어하지 못하고 폭주하기 시작했죠. さあ神に質問するならしな。素晴らしい独創性。これはかなりの高評価ですよ。ねえねいいね、無理やり感がプンプンしてる。え。では郁美さん、自分のチャームポイントはどこだと思いますか？チャームポイント？あ、あれは 자신이 신이라 외치며 지식 질문은 완전히 붕괴. 意味分かってないのか。素晴らしい。この場で自分をアピールしない奥ゆかしさ。これは高得点に。ね。神よそっと神の逆十字。 MC인 아사노에게 기술을 걸고 だったらもっとだ。神テキサスクローバーファイア。なんでしょう、これはなんかキモい。いや 풍뎅이 젤리까지 난사하며 무대를 엉망으로 만들어버렸는데요. なんかいいぞ。みんなにもおすそ分けだ。ちょっともう得点いきましょう。郁美さんの得点は10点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 9点。 그럼에도 불구하고 최고점을 받아버린 이쿠미. なんだよそれ。どうなってるの？ 그 이상함에 관객들은 모두 술렁이기 시작합니다. いいよ、すごくいい。これで生徒会の不正を明らかに。 그 순간 生徒会長として発言します。今の審査をおもんぱかるに、私はこのコンテストには不正があると判断し、 직접 자리에 나서 부정이 있었음을 밝히는 카오리. 私が責任を持って不正に関わったものを処罰し、 그녀는 콘테스트를 다시 개최할 것을 약속하며 자신의 부정이 밝혀질 뻔한 위기를 오히려 결백을 증명하는 퍼포먼스처럼 포장해버렸죠. まんまと逆手に取られた。自分が画策したくせに処罰とは肩払いたいが。 일주일 뒤 학생회는 미소녀 콘테스트 부정 사건의 주모자로 제1신문부 부장 아사노를 지목하며 제1신문부와 제2신문부를 강제 통합하겠다고 통보해 오는데요. 1年の川村弘樹さんからのご相談で、長いものには巻かれるべきなんでしょうか。部活で先輩からしごきに近いものを受けています。 평소처럼 고민 상담을 이어가려던 相 상담부였지만 手が自分より権力的に上だったら適当にご機嫌だけ取って自分の意見は言わない方がいいのでしょうか。長いものに巻かれるのが賢いやり方なんでしょうか。長さを正確に測定すべき。大した先輩ではありません。卑怯者は嫌い。長いものより太いもの。長いものに巻かれている時の安心感は最高。やっぱり参加しますか。 동아리방을 뺏긴 뒤에 아사노까지 합류해 함께해야 하는 상황. 物質が元に戻るまで。 이번 고민은 지금 그들과 비슷한 상황으로 윗사람의 말은 무조건 따라야만 하는가에 대한 의뢰였습니다. 長いものに例えられるほど先輩は長くないと思われる。リノさん、本当に細長い先輩がいるわけではないですよ。そんなことは分かっている。権力があるとしても所詮は学校レベルだ。いやいや分かってないよ。 아사노는 윗사람의 말을 따르는 것이 질서를 지키는 일이라며 찬성했고 それにスケールが小さいです。 상담부는 아무리 윗사람이라도 항상 옳다고 믿지 말고 주변에 충고에 귀 기울여야 한다고 반박했죠. 理想論だな。電車の中で大きく足を広げてる人がいたとして、それが超怖そうな人だったら注意しないでしょ。 하지만 아사노는 계속해서 사람은 이득이 있을 때만 움직인다고 주장하며 間違いを自らの保身のために見逃すことじゃないですか。保身の何が悪いんだい。僕は君たちが邪魔しなけりゃ今頃分け前のお米券を。 미소녀 콘테스트에서 자신의 부정이 밝혀진 것에 대해 아쉬워하는 모습을 보이고 있었는데요. ウインチキしたお金で遊んで何が楽しいのさ。何してるのすか。君江さん。ああ、以前東京についていけない。 그때 시골 소녀 키미에가 창고에 방문하며 どうしたら東京の人と仲良くなれるべ。隠し旗。 はい。でスコップを借りに来たのさ。すごいですね。年後逃れみたいですね。見たいです。君江さんの隠し旗。くれぐれも内緒にしてくれるのだらば。こうして肌毛をやってると気持ちが落ち着くのす。買ったとか負けたとか誰かが偉いとかそんなことは肌毛の前では関係ないのす。 승패와 상관없는 평온한 마음을 알려줍니다. ならなくてもいいのす。そうだね。今日の相談にもすごく参考になる意見だよ。部長からだ。
학생회장실로 호출된 신문부 부원들. 何の用なの？わざわざ全員を呼び出して。このためですわ。 카오리는 다시금 미소녀 콘테스트를 개최할 예정이라며 이번엔 정정당당하게 승부하자고 제안하는데요. 必死に私に抗い無残に敗北し私にひれ伏すのです。我が白川家の歴史は勝利のみ。当然私にも敗北は許されていないのです。勝手にやったらいいではないか。黙りなさいメガネ。どうせまたインチキするんでしょ。安心なさい。今回は本当に正々堂々と勝負します。 승부 방식은 학생 전원에게 배포된 쌀 상품권 1000엔권을 응원하는 참가자에게 투표하듯 내는 방식으로 가장 많은 상품권을 모은 참가자가 진정한 미소녀의 자리에 오르게 되는 승부였죠. するというシンプルな方法で何をしても自由なのですから不正は存在しませんわ。そんなの会長が有利に決まってるじゃん。勝手にやったら。あら、せっかく購買でも今回限定の素敵なオリジナル商品を用意しましたのよ。 그리고는 오리지널 상품으로 지목 면제권, 정화권, 사슬 갑옷까지 내걸며 경쟁심을 자극했습니다. だからもう興味ないって言ってるでしょ。仕返しなら十分したはずよ。行きましょう。ちょっと待 거부하고 뒤돌아서려던 그때 生徒会長、もう一つ商品を加えてくださいませんか。そうすれば参加いたします。何かしら。 상품으로 동아리 개설권을 추가해달라 요구하는 흠이 そうね。では全生徒の半数分。 결국 카오리는 쌀 상품권 60만 에너치를 모아온다는 조건하에 제안을 받아들이게 되는데요. よくあの条件を引き出したね。ありがとう。翌日からコンテストは始まった。 그리고 본격적으로 시작된 콘테스트. 僕はすることがないのでとりあえず待機。よしっと。まあこんな感じかな。ただいままあおかえり。17枚。 와結構あるね。 이쿠미는 특유의 활발함으로 단숨에 17장의 상품권을 모았고 殴ったんだね。 22枚。なんで水着なんだよ。あれ 부장 이케다 역시 뛰어난 몸매를 이용해 22장을 확보했죠. 声なんてかけられなくて。あれ？なのにこれは？はい。廊下でもじもじしていたら。 조용히 있어도 빛나는 후미. ただいまなの。 압도적인 성과를 낸 에미가 60장을 모아오며 내기는 점점 상단부 쪽으로 유리하게 흘러가고 있었습니다. リノどうしたの。入りなよ。私はどうしても声をかけたりできなかった。それはフミもそうだったみたいだし。私は声をかけられたら思わず逃げてしまって。無理はしなくていいんだよ。 하지만 리노마는 내성적인 성격 탓에 좀처럼 상품권을 모으지 못하고 있었죠. これリノに。私なんかに気を使ってくれなくても。気を使ってじゃないよ。ただ渡したい人に渡すだけだよ。それじゃあ。 翌日 다음날 총합이 100장을 넘어가던 시점에도 리노의 모습은 보이지 않았고 今日も遅いですね、リノさん。無理しなくていいって言ったんだけどちょっと風に当たってこようかな。 걱정된 마음에 유키가 그녀를 찾아 나서게 되는데요. そうお願いする。私は可愛いとことかないとは思うが、部活の存続のためになんとかお米券を集めたいのだ。 그러나 의외로 이과 대표는 귀여움을 무기로 사람들의 마음을 사로잡으며 よし、どうか私にお米券をください。俺あげるよ。本当か？俺も。 순조롭게 상품권을 얻어내고 있었습니다. リノちゃん。これなら勝てる。一気に畳みかけるよ。 3日目までに僕たちは32万お米券を集められた。このままいけば物質の奪還は確実。 그렇게 승리를 확신하던 순간 나흘째 되는 날부터 상품권이 전혀 모이지 않기 시작했는데요. 誰も彼もみんな綾香たちの顔を見るなり逃げるように。 카오리의 압박으로 인해 학생들이 신문부에게 상품권을 건네는 걸 꺼리게 된 것이었죠. 割合は私たちが 27%、 香りは1人で 32%、 その他が合わせて 11%。 未投票の分は 30% か。だが何か考えるのよ。きっといい手が見つかるはず。
그리고 찾아온 최종 투표 당일 ではまだ投票権のある人はこの学校を代表するにふさわしいと思った美女に投票してください。皆様お待たせいたしました。それでは結果発表です。優勝は 남은 투표가 모두 끝나고 최종 승리한 미소녀는 바로 시골에서 상경한 키미였습니다. 山中さんにはお米券60万2000円分が授与されます。本当信じられないです夢のようなです。 제2신문부는 표를 얻지 못할 상황임을 눈치채고 카오리의 승리를 막기 위해 모든 표를 키미에게 몰아준 것이었는데요. そして僕らは山中さんの特集記事と引き換えに 그 결과 그녀가 1위를 차지하며 얻은 동아리 개설권과 미소녀 특집 기사를 교환한 신문부는 공식적으로 동아리방을 부활시키는 것에 성공할 수 있었죠. いいですね畳の香り。どれイマジネーションは決めこれ。ところで生徒会長のインチキを暴くのはどうするの？公開出さないの？彩香はまだ生徒会長と正面からぶつかるのは早いって言ってた。でも引き下がるわけじゃなくて 비록 학생회장을 완전히 무너뜨리진 못했지만 이번 일을 통해 진짜 힘은 권력이나 외모가 아닌 서로를 믿는 우정과 신념에서 나온다는 걸 깨닫게 된 신문부. まだまだ続く的なあれですね。だからみんなこれからもよろしく。赤松は誰にお米券あげたの？誰を一番可愛いと思ってるのさ。いやだからなんていうかね。もう答える必要はないの。リノにあげたのか。ずるいぞリノ。別にずるく新しい恋が始まるの。 학생들의 진짜 고민을 함께 나누며 성장한 청춘의 인생 상담부 이야기 애니메이션 인생은 끝이 납니다.